願いします。おっ、来た。すまんな、今なお前に合った指導法を先生も勉強中や。そこをな、お前らしっかりとそれぞれ意識していく、そういう練習にしていきましょう。はい、この遠征メンバーはレギュラー候補メンバーを連れていくつもりや。なんで残り2週間ありますが、このメンバーはあえて、まだ発表しません。この2週間な、ギリギリまで発表はせんから、お前らの中でしっかりと競い合って、最後の最後まで、それぞれが諦めずにこの座を勝ち取りに行く、そんな2週間にしてください。 OK、 最後の最後まで諦めない。分かった、まだ分からんからな、誰が選ばれるか。なんで、まず、その遠征期間中の居残り組の練習メニューやけども、随時先生とお前でこの連絡を取り合って決めている形で、あ、確定補欠。まだ決まってないね。はい、じゃあお前ら、しっかり気を締めて、アピールしていく、そんな1日、2週間にしていくぞ。で、今回の企画、バリおもろいのを用意したんで、昨日な、監督に怒られてんな。はい、怒られて、1年のこいつが、説教されに行こうぜ、だから。監督して呼ばれてるんで。で、呼ばれて行って行くんやけど、そこでお前イヤホンして、僕が指示をして遠隔操作するっていう。ちなみに、今日の練習は、A チーム練習なんで、前の練習で、僕オフなんで、普通、この状況はまあ、自然的な感じやな。はい。はい、やっていきたいと思います。隠しカメラセットしてるな。バレない。これがまず勇者。ちょっと見ていくわ。開いてや。やろうから。はいはいはい。いますよ。バリ機嫌悪そうやな。もう行ってこい。もう行くから帰ろう。俺が注意する前に、注意してくれるような先輩はおらんのか。お松先輩です。お松先輩です。いや、ノケツ。あれ。あいつか。でもあいつ絶対に野球うまくならへんし、過酷症やん。ま、もし仮にうまくなったとしても使いたくない。性的に。無理無理。もうなんか指導者が絶対言ったことが。あれ。俺あの次の試合もあいつ補欠で勝負だよ。ちょちょってだろ、なるなる、勝ちないやん、こいつマジで。きっしょ、1年の仕事が大変やろ。あ、まあ、はい。そういうのをこう、率先してやってくれるようなそういう先輩おんのか。お松先輩がやってくれてます。てか待て、そんなことに思い出した、最近な、お前俺の車に落書きされてんのよ、お前誰も知らんか。あ、それはお松先輩がやってくれてます。違う、だからお決意ね、あいつ。お前、てかお前、そんなことにさ、これ何、なんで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 、ちょっと、ちょっと、なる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 、やられた、なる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 、ちょっと行ってきます。あ、先輩どうやったんすか。どうやったんすか。ちゃうよお前、おい、ちょっと笑ってんの、どういうこと。来週の練習試合お前が使わんって言われた。いや、現状維持やないか。あれ、失礼します、調子いただきます。はい、出しゃい。失礼します、調子いただきます。はい、出しゃい。はい、失礼します、お先に調子いただきます。はい、出しゃい。失礼します、調子いただきます。あ、ちょっとやだ、お前ちょっとだけ時間か。おや、あ、10分ぐらい。はい、あ、ちょっとお前のスイング見てたけど、もうちょいできる。はい、打撃行こう、早い行こう。はい、あいつね、お前ちょっと投げてくれ。はい、わかりました。あぜ、強化組特別打撃演習が、午前組3人、午後組3人、合計6人を発表します。このメンバーに入った人は、
打撃の、まあ、主力の自覚を持ってね選んでいくぞという、うん、そういう意識で、まあ、多少しんどいけども、ね、やっていきましょう。発表します。午前組の、打撃強化組が、鈴木山田初太、なるほど、はい、初太2年で唯一の選抜です。なるください。なる、はい、5組、長谷川田中初太、なるなるなる、はい、期待してるぞ。なる、オッケー、はい、はい、なんでバイトを一切せずに自主練を頑張ってますというようなそういう選手はおらんのか。あ、細川先輩です。あ、細川だ、はい、さすがやわ、あいつ。あ、やっぱそういう選手を俺も使えてなるよ。あいつバイトしてない。はい、あ、さすがさすが。あと、お松先輩もです。キャッ、あの親のすねかじりめ、おー、えちょ、最後ない、いやねそれ、ちょっとやばい、ちょっとやっぱ訂正訂正、あの、お松先輩めっちゃ働いてます。お松先輩めっちゃ働いてます。あ、おけつは自主練しとけ、言うとけ。ほけつそうやった。まあ、なんかあれか、この選手の先輩のバッティングうまいなぁ思って、よう見とる人もいるんかい。お松先輩です。寝腐ってんのか。あのもん盗むもんはない。小学生の財布盗んどるのも、はっきり、先生はもう見ちょらないやつ。見なくていい。先生はあいつが1年の4月の頃からもう見ちょらない。なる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 。ここれんだろ。待って。えぐい。靴下忘れた。誰が靴下持ってない。先輩、これ、虫を欲しかったやつなんですけど、半乾きでよければ。どうぞ。うわー、ありがとう。半乾きか。先輩。先輩、こちら全乾きになります。マジ？はい、全乾きやん。はい、ちょっとあったかいし、これどこで手に入れたん？こちらの靴下ですが、こちらのものになります。今から教えるのはマジでめちゃくちゃ重要な、仕事です。これしっかり、おい、帽子、あ、ごめんなさい、何回忘れんの。はい、入江です。入江君、はい、頼むで。はい、俺が怒られるから。今からやるのマジでめっちゃ重要な仕事です。先輩、練習ってまだしない？いろいろせなあかんことあるから、あの、お前ら1年には結構やらなあかんこと多いからしっかり覚えてくる。今からやるのがめっちゃ重要な、仕事で、見張り、まあ見て分かると思うけど、ここ野球監督来なかったらサボってするから、先輩がね、その時にバレへんように、先輩がバレへんように、お前1年が見張って監督来るかどうかをチェックする。なる、オッケー。だいぶ重要な人だから、こっからだから、まあグランドいろんなとこがあんねんけど、練習場こっからやったら、駐車場が見えるから、監督の車が来たかどうかチェックして、車来た瞬間に言えば間に合うから、これ絶対に気抜けへん。ちょっと、はい、だから今日初日やから別に俺がやってもええねんけど、もしいきなり今日ここで見張りやってなかったら先輩の評価バリ上がるけど、どうする？だから僕やります。あれやる、はい、いける、任せてください。大丈夫です。車分かるかな、ね、分かります。見ました。うん、ほな行くか。任せてください。僕は行きます。ほな練習的に、あ、はい、うん、じゃあ、はい、ほな頼むわ。ありがとうございます。どこ？お茶になります。なるなるなる。おい、一年誰か見張り。僕が行きます。いや、お前できへん。任せてください。もうミスしないんで大丈夫。お前やらかしたよ。
いけんの、チャンスください。いけんの、大丈夫です、やります。珍しいな、ほんで。まあまあ、いくよ、ほんで。お前、今日やらかしてやばいで。はい。今度、俺のスポード言うわ。やば。あー、いやいや、もう、みんなで行ってきて。いや、そう、うん。おや、なんやこの状況は。え、どないだったんね。あー、お腹痛かった。ますっきりしたわ。監督来ました。こちらになります。バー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 。まあ、1、2世大会な。次、1、2年生大会が次あるけども、それの1年生メンバー、お松の推薦で2人、発表ということで。はい、じゃあお願いします。はい、はい、まあ、この夏合宿報告係ということで、1年の、まあ、練習以外でも宿でも、行動とか発言をいろいろ見させていただきました。僕から1年生大会のメンバー推薦1年生から2人発表します。翔太、尾崎。はい、はい、理由が、若の1年が仲間のあら探しとかをして、まあ、そんな気にせず仲間を売らずひたすらバットを振っていたからです。はい、僕から以上です。ありがとうございます。ね、まあ、翔太、尾崎、おめでとう。ありがとうございます。力盛りをからがむしゃらに、ハンガリー精神でやっていく。バカじゃん。お疲れ。お疲れ。てか、マス先輩感じましたって。夏舞台だけだと思って。確かに、ちゃんと前やってちょっと見直してマス先輩、試合やったくない。あんまり悔しくないんじゃん。解放エクステンション。